FM Palalu. FM Palalu. Friday Brand New Cruise.2014年5月2日金曜日、時刻は11時17分になりました。水戸駅南口コンボックス310、1階サテライトスタジオから公開生放送フライデーブランニュークルーズ。続いてのコーナーは週刊水戸ノート。このコーナーは毎週このスタジオに水戸で活動活躍している魅力あふれる人をゲストとしてお招きし、活動内容など様々な情報を伺っていく15分間です。出演ゲストは毎週水戸市水戸の魅力発信課がコーディネート。これまでも高校生から80歳以上の方まで水戸のキラキラと輝く方々に出演していただきました。さあ、お待たせいたしました。今週のゲストです。千波号ワンデーパーティー実行委員会委員長の前田陽一さんです。お久しぶりです。はい、こんにちは、久しぶりです。この間お久しぶりというのは番組の中でお会いしたんじゃなくて、飲食店でお会いしましたお客さん同士で前田さんというふうに、ね、聞いてあっていう方もいらっしゃれば、あの猫ちゃんのハチパパあてはあーっていう分かる方もいらっしゃるかもしれませんね。そうですね、ハチの方が有名ですね、私よりもハチを連れてこの番組、このスタジオにも来ました。いらっしゃってから何年ぐらい経ちますか。1年ぐらい経つ、もっと経つかな、もっと経つかな、ぐらいですか。そうかもしれないですね、うん、今ハチは、元気でやってます。元気じゃないですね違います、はい、お留守番はい、はい、今日は千波湖ワンデーパーティーについて、はいはい、お伺いしたいんですが、その前田陽一さん、はい、一体何をしている方なんだろうなという方は思っている方多いと思います。はい、はい、そうでしょうね。本業は何ですか。何なんでしょうっていうね、皆さん聞かれますけども、名刺なんかには何て書いてあるんですか。編集プロダクションプレスマンという会社をやってるんですけども、編集プロダクションプロダクション、はい、怪しいプロダクションじゃないですよ編集ということは、じゃあ物書きさん。そうですね、雑誌の取材とか、はい、どんな雑誌や媒体に、名前出してもいいんですかね、まあ、うん、何でしょう、はい、水戸で出してるフリーペーパーとか、はいはいはい、桜作とかですね、そういったものの、うん、じゃあもう皆さんが普段読んでいるものは、前田さんが書いてる可能性も高いと。そうですね、うん、はいはい、じゃあもう水戸を隅から隅まで何でも知ってらっしゃる。いや、そんなことないですけども、はい、もうじゃあお休みなくいろんなところに取材したりして。そうですね、はい、ほとんど休みがないようなもんですね、でもこのお仕事が大好きで、うん、そうですね、物書きっていいですね、いろんな人に会えますからね、楽しそういやいや、やんなこと、うん、さあ早速ですね、今日は、はい、千波湖ワンデイパーティーについて、はいはい、詳しくお伺いしたいんですが、はい、これ千波湖ワンデイパーティーというのは定期的に、それとも単発で開かれるものなんですか。ですね、2010年から始まったんですけども、毎月第2日曜日、はい、千波湖畔でやってるパーティーですけども。じゃあこれは5月は1回、4月は1回ということ で、 そうです、ね、第2日曜日に必ず開かれて、はい、あとイレギュラーで第4日曜日が入るときもあります。おー、はい、これはじゃあ2010年から毎月もう必ず、毎月ってかですね、冬場と夏場の暑い時と冬場の寒い時はやらない、うん、お休みということ、はいはい、基本第2日曜日に、はい、千波湖畔、具体的には千波湖畔のどの辺でやるの。千波な、まあ、そこは西というのかな、訪問像がありますよね、はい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 、あそこの周辺です。あそこの前にある水上デッキと浸水デッキと、あの前の広場、その2箇所で、あのデッキも今やね、もうイベントの中心地となりましたよ ね、はいはい、そのワンデイパーティー2010年からということですが、はい、どんな経緯でまずはスタートきっかけは、初めはですね、浸水デッキを遊んでる場所でもったいないということで、はい、確かに、はい、そこで、ライブをやろうと、はいはい、それでストリートライブというのを始まったんですけども、はい、まあそこは水戸は結構バンド活動やってる方が多くて、うん、発表する場がなかなか場所がない、うん、箱を借りると料金がかかっちゃう、うん、ところがあそこは無料で出られて、うん、しかも人がものすごく歩くんですよ、うん、呼ばなくても客が来るという、うんうん、それで自分たちの発表する場を作ろうということで始まったんです、うん、それがストリートライブというのが始まって、もともとじゃあライブ活動からなんですね。そうですね、はいはい、その後マルシェというのが加わって、はいはいはい、飲食、これは風評被害、茨城県の県産品の風評被害があったものですから、県産品を使ったものでやろうということで、はい、このコーナーでも、ね、紹介させていただきましたが、マルシェが入って、はいはい、でこれは
まあ、ライブから始まったということですが、はいはい、イベントいろんなイベントやってきたと思いますが、はいはい、どんな主にどんなイベントなんですか。やっぱり一番多いのがやっぱりバンドの演奏ですね、ライブですね、はい、それとかあと踊りですか、フラメンコからフラダンスからいろいろそういった団体の方も出てますし、あとお子さん方のバンドも出るし、あとはオーケストラとかも出ますし、はい、クラシックですね、はいはい、これはワンデーパーティー毎月第2日曜日何時ぐらいからやってるんですか。だいたい11時からです。4時までということで、11時、はい、4時で、はい、今度の5月2日の、あ、うん、5月11日の、はい、日曜日はどんなイベントが。やっぱりバンドが10グループが出まして、あと飲食店も10店舗ぐらい出ます。はい、じゃあ結構私は、ね、まだちょっと伺ったことがないんですが、はいはい、じゃあ飲食店10店、まあ、結構範囲は広いんですか。そのデッキを中心としたあの広場で、デッキと公文庁の前の広場で、はい、なるほど。そのイベントに出る、まあ、大体毎回ライブが中心、はいはい、ということですが、これライブ出たいという方はどうしたらいいんですか。フェイスブックで、千箱ストリートライブというのを聞いてもらうと、千箱ストリートライブで、はい、そこで受け付けてます。はい、まあ、大体毎回いっぱいになっちゃうんですけども、時間限られた時間ですから。じゃあ何回も同じ何回か出たことがあるバンドもあれば、まあ、初めての方も、はいはい、当然あります。何でもいいんですか。何でもいいですよ、当然。その音楽だけじゃなくてなんかパフォーマンス、もちろんそれもいいんですけども、はい、今までこうなんか珍しいのがあったとか。そうですね、珍しいのが、まあ、何があったかな、まあ、いろいろ珍しいものはやってますけども、はいはい、一番最初はね、はい、なんだ、ベリーダンス。ベリーダンス、昼間のベリーダンスいいですよ。あれはあっちの国、トルコでしたっけ、エジプトでしたっけ。あっちの方です。そうですよね、はい、お腹出して、はいはいはい、ベリーダンスいいですね。いいですよ。もうそういう水戸でやってるスクールさんとか、はいはい、サークルさんがやったりとか、はい、和的なものってあるんですか。もちろん和太鼓とか、和太鼓があったり、はいはい、今後そうです、前田さん期待するこんなの出てきてほしいなとか、こんなことやってみたいな、やっぱりパフォーマーとしてなんかね、音楽ばっかりじゃなくて、うん、大道芸みたいなものもいいですし、そういうのもねやってくれるといいなと思うんですけども、なかなかいないんですよね。持ち時間というのは、だいたい1回につき10組ぐらい、10組ぐらいということは30分ぐらい、多い一番長くてですね、ただ5分で終わっちゃう人もいるんですよ中には。もう終わり。そうそう、そうなんですよ。これ一回あれですか、前田さんや実行委員会の方が見て、はいはい、いやいや全然見たいんですよ。特にもう来た順みたいな。はいはい、そうですね。あ、いいですね、そうですか。なんかやってみたいという方、ね、ぜひ ね、はいはい、年齢も問わず問わずです。お年寄りの方もいますよ結構、何歳、会社引退されたかとか、はい、親父バンドもいますね。あ、もちろんいますいます、うん、あ、素敵ですね。じゃあ5月2日の日、第2日曜日で間違えた、はい、5月11日の日曜日もそういった形で10組ぐらい狙える、はい、出ますね、はい、これ問い合わせ Facebook の方で千箱ストリートライブと聞いていただけると、はい、さあこれからの予定なんですが、はいはい、まあ、毎月第2日曜日、はい、次回が11日ですが、はい、主な予定を教えていただけますか。はい、やはりライブと飲食関係の2つのコラボイベントということで、うん、はい、7月の、8月か、8月、はい、9月はちょっとお休みです。やっぱりちょっと暑くて、あそこ暑い、バンドですからギターの弦なんかもヨレヨレになっちゃうんですよ、暑いと。しかも冬もやっぱり12時、ダメです、ダメです、1、2、3までは、今度は弦が手がしびれてると冷たくて。でもなんかね、こう夏ならではのなんか涼しげなイベントなんかあったらいいですよね。いいですけどね、ちょっと夏は勘弁してくれって我々ももう年のもんですから、ちょっと日射病にやられちゃうと。千箱ワンデイパーティーの実行委員会って何名ぐらいで構成？ですね、それぞれ、ストリートライブの方と、マルシェの方と実行委員長がいまして別に、あ、はい、分かれてるんです、ね、分かれてライブと食べ物で、はい、その上が千箱ワンディーパーティーというのが私が実行委員長なんですけども、それを統括して、はいはい、スタッフ合わせると10人ぐらいにはいますね。あ、もっといるか、いろいろね、お店こう出してくれた人なんかはたくさん人集めますんで、手伝い入れると。そうですか、今ライブの話を中心になってきたんですが、はいはい、その食べ物、飲食店ですね、はいはい、どんなものか。もう様々です、酒屋さんから、お酒も飲めて、はい、コーヒーも出してもらえるところもあるし、まあ、ありとあらゆる
ものが揃えますね。これはやっぱり毎回違うんですか？それとも毎回、大体出てくると同じようなところが出てきますけども、うん、新たにもちろんあります、毎回。あ、いいんですね。あ、いいんです、はい。あ、じゃあ我こそはっていうね、そうそうそう、飲食店の方が出演させてくださいということで、わかりました。全然 OK ですんで。そうですね、これは、前田さんが考えるね、この今後将来どんな形にしていきたい。本当はですね、毎週日曜日できればいいかなとは。第2じゃなくて ね, なってね、はい、毎週日曜日行けばやってるみたいな。そうそうそう。あ、いいです ね, ね。それ難しいですか？やっぱりね、スタッフ的なものがあってね、うん、あの機材とかなんかも用意しなきゃならないもんですから、なかなかね、あの経費もかかるもんですから、はいはい、これ何かね、こう、うん、だから我々だけじゃなくても他の州はどっかの団体がやるとかね、そうやって毎週賑やかにやってれば水戸の街の中もね、良くなるんじゃないかなとは思うんですけど ね, ね、うん、みんな楽しみにしてる方も多いと思いますしね、うん、まあ、お子さん家族連れとかね、あそこら辺よく遊んでますからね、あと、あのウォーキングしてる方とかね、マラソンしてる方とかが足を止めてくれて、見てもらえればと思います。やっぱりあの前田さんのようにこう、ね、水戸千葉湖を愛してる方が集まってやってらっしゃるんですよね。そうです ね, はい、皆さんそうですね。委員会に入って一緒になんかやっていきたいっていうのも募集です。あ、全然平気ですよ、うん、はいはい、なんかそういうのをね、あのもっともっと一緒になって力になりたいっていうのが、ね、募集ですね、はいはい、あのたまたま取り掛かった方でね、手伝ってくれるようになった方もいますんで、うん、わかりました、はい、じゃあ最後にですね、まあ、の今最後に話出た一緒にこう実行していきたいという方含めて、はいはい、ライブ出てみたい、なんか芸を見せてみたいとかね、はいはい、お店で出店したいという方は、まあ、Facebook とありました。もう基本的に Facebook ですか？はい、基本的に Facebook 上でしかあの受け付けてないということ。もう Facebook 上のみですね、はいはいはい、じゃあ再度 Facebook の検索の仕方は、はい、千葉湖ストリートライブ、千葉湖ストリートライブですね、はい、ワンデーパーティーじゃなくて千葉湖ストリートライブで検索していただくと、ワンデーパーティーの方のあれもあるんですけども、あのとりあえず出演者の方はストリートライブの方、千葉湖、千葉湖ストリートライブで、はい、分かりました。いや、これからもね、水戸のために、うん、季節がいいですからね、これからね、5月なんかはね。あとなんかないですか、他にあのワンデーパーティーを超えた前田さんの夢など。私の夢ですか？こんなに一体でいいですよ、自由に。いやいやいや、ハチをもっと有名にしたいですね。ハチはこれにあのワンデーパーティーとかストリートライブには来るんですか？いや、来ないです、外には渡さない。外には渡さない。そうなんですね。はいはい。ハチを露出もっとして、ね、でも今月、うん、テレビにもまた出演しますし。ああ、はい、そうですか。はい。わかりました。じゃあハチともども頑張ってください。ありがとうございます。はい、今日は千葉湖ワンデーパーティー実行委員会委員長の前田洋一さんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。